して皆様、明けましておめでとうございます。三条商工会議所の新春の集いのご盛会、心よりお祝いを申し上げます。また斉藤新会頭のご就任、心よりお祝いを申し上げたいと思います。先ほど、心に響くご挨拶を拝聴させていただきました。一味違う、三条商工会議所、今年、しっかりと運営をしていただけるっていう気迫が伝わってまいりました。起業家精神というものをですね、実はこれほど改めてですね、聞かせていただく機会、県内のいろんな会合を出させていただいておりますけども、なかなかない中で、本当に改めて経済環境は厳しいけども、気づきと、そしてまた経営者の努力で道を開いていくべきであると。これは大変強烈なメッセージであるというふうに感動しながら聞かせていただきました。私もですね、実は斉藤新会頭のお話、肌身で感じたことがあります。カナダにいた時の話なんですけども、とにかく日本を追いかけたいという国がいくらでもあるわけです。世界から見たら日本ってどういう国なのかと言いますと、戦争で国土、焦土と化しました。大変多くの命を失い、そしてまたお金も使い果たし、全くゼロの状態からなぜ世界第2位の経済大国になるのか。資源もエネルギーもないのに、どうして日本はまた、世界の経済大国になるのか。その秘密を知りたいと言ってですね、大変多くの方々が日本を目指した。結局日本には人しかいない。そしてまたサービスを欲すると、必要なものを提供していく、このイノベーションの中にですね、日本の飛躍っていうのはあったということだと思っています。そしてその気づきの中から自らの経営をどういうふうに汲み取っていくのか、最もアグレッシブにやっていたのが、当時は香港チャイニーズですね。カナダのブリティッシュコロンビア州というところがあるんですけども、大変多くの方々が留学をして、そしてまた、日本からノートリアスミティからですね、一人男が来てる。日本はどうやってですね、経済成長したのか、そば耳を立てる。そのためにですね、今経営者としてやらなければいけないことは何なのかということをですね、必死に吸収していた、そういった人々のことを思い出しました。確かに経済環境は厳しいです。しかし、経済環境が緩くっても失敗する企業もあるわけです。厳しくっても成長を遂げる企業っていうものがある。厳しい時代に方向性を出した企業っていうのは、経済環境が好転した時には大きく伸びるということだと思っています。それが日本の戦後の高度経済成長期ではなかったか。敗戦の中から大変な苦労をして、努力をして、環境が好転した時に、まさに個人商店から世界に飛び出していく、世界企業に飛躍をしていく企業っていくつも出ました。そういった起業家魂っていうものをぜひ三条商工会議所の皆様方も追求をしていただきたいというふうに思います。行政はということになりますけども、環境を作っていく皆様方が、一定水準以上の努力をしたときにやはり報われる社会をどう作っていくかということは、これは政府の仕事であろうというふうに思います。そして平均的な経営者という方々がやはり成功する社会でなければならない。今平均的な経営をしても厳しいっていうの、これはやはり経済環境の問題だというふうに私は思っています。そこを直していかなければいけない。その時にぜひ皆様方に、自信を持っていただきたいんですけども、日本はですね、世界の中で最も恵まれた経済環境を持っている国の一つなんです。それを発揮できていないだけである。例えば国家が破綻をするというような、脅かしに似た財政当局の話っていうのがただ聞こえてきます。しかしながら IMF が国家管理をするのは産油国なんです。お金を借りている国を世界からコントロールされることはあっても、世界最大の債権国の一つを IMF がコントロールすることはありません。債権国が、我々が IMF をコントロールする立場であるというのが日本の置かれている立場であります。しかしながらデフレ経済が続くと、これは企業物価指数でもありません、消費者物価指数でもありません。
GDP デフレーターっていうんですけども、やっぱり給料が上がっていく、売り上げが上がっていく、そういう社会にしていかなければいけない。日本は残念ながら札をすりまけました。スローかなって言ったら G20 を開かれて、もうダメよと門が閉ざされたというのが現実です。世界最大の債権国の一つ、これが貧乏な思いをしてですね、債務国が大威張りをしている、これは世界秩序と、それから経済運営を間違っているということだと思っています。戦前もありました。1929年、昭和恐慌、この中でですね、日本は途端の苦しみを味わうわけです。その後、浜口東相、井上首相、このコンビがですね、日本を昭和恐慌に導いていってしまったわけです。何をしたのか。デフレ、不況、そしてまさに企業が苦しんでいる時に、なんと円を 30% の値上げをした。そして財政再建と叫んで、財政支出を縮小するということをしたわけです。一気に日本経済は冷え込んで 10% のマイナス成長に落ち込んだ。これが昭和30年、31年、いうことになります。労働者の賃金は下がり、企業の売り上げが減り、首切りが横行するという時代になったわけです。それをわずか1年で直したのが高橋是清蔵相。何をしたのか、国債の日銀引き受けです。これによってですね、マクロ経済を円滑に回しました。円を 30% 上げたのを金融法人制から離脱して元に戻した。そして財政拡大をしたわけです。結果として何が起きたのか。マイナス 10% 成長だった日本の経済は1年で 7% 成長に復帰をしました。物価上がってません。 GDP デフレーター 1.5% しか上がっていない。今新潟で日本で何が起きているのか。企業の預金増えてるんです。使い道がないんです。だからそれが全部東京に出ていく。本当はチャンスを捉えて気づきを持って次の時代に投資をしていく中で新たな顧客を掴んでいく、新たな財と新たなサービスを提供して喜んでいただいて豊かな社会を作るということをしなければならないのに、貯金をして、そしてそれが東京に流れてさらに米国債を買うという流れになっている。これ全く経営者にとってはマイナスの環境だと思っています。今年私一つ懸念をしていることがあります。大増税路線に行くとまさに昭和恐慌への過ちをまた踏み外そうとしてるんではないか。今やらなければいけないことは、日本の債務を GDP、名目です、実質ではありません、名目の GDP に対して比率を下げることなんです。そして企業が貯金をしておくよりも新たな事業に踏み出したい。どうせ貯金しといてもマイナス成長、ごめんなさい、デフレ経済だからインフレになるから目減りしちゃうよね。それよりは新しい事業に打って出ようよという経済環境を作れば、日本は捨てたもんじゃないんです。技術も人も教育も、そしてまた起業家精神も隆々としているということだと思っています。皆様方が、そしてまた次世代の新しい経営者が日本を切り開いてくれる、こういうエネルギーを秘めているということだと思っています。ぜひともですね、皆様方と一緒にもう一度敗戦の中から立ち上がって、この日本を世界第2位の経済大国に押し上げた起業家精神を呼び覚まし、そしてみんなが安心して暮らせる、そして夢を持って暮らせる社会、これを、築き上げていきたい。私はこれを目標に1年頑張っていきたいと思います。県でできることあります。マイナス金利、これを導入いたしました。設備投資をすると今金利が割高になっています。したがって設備投資でリスクを取っていただいた方々には金利を差し上げるというそういう制度を入れました。ぜひとも安心して経営して新たな時代をチャレンジしていく起業家精神をもう一回呼び戻したい、そういう政策を展開をしてまいりたいと思います。努力をしたものが報われ、明日が開けていくようなそういう年になるように頑張っていきたいと思います。そして、皆様方からもぜひ声を上げていただきたい。今やることは増税じゃありません。名目の経済規模に対する借金の比率を下げること、成長させる、成長っていうのは物価が上がるだけでもいいんです。実は 0% 成長でもいいんです。その比率を下げることによって、我々の投資家精神っていうのが呼び覚まされるんですよ。経済環境を直してほしい。ぜひ声を上げてっていただければと思います。これ編集されるんですよね。記者会見で何度言っても全部切られると
いう状況になっていてですね、届かない。昨日の組閣の後のコメントにも出したんですけど、ごっそり切れてました。ぜひともですね、我々の今生きている時代、敗戦当時に比べればはるかに恵まれた環境にある、こういったことをですね確認をして、皆様方と素晴らしい年にしてまいりたいと思います。本年の、三条商工会議所のますますのご発展、そしてまた本日ご列席の方々および家族、三条市民すべての方々のご多幸を記念をいたしまして、新年のご挨拶とさせていただきます。本日は誠におめでとうございました。